いたします。3階構成3人前、総半のない、エビチリ天津チャーハン、冷やし。ラストの肉と卵のと、ラストのホルモンの味噌炒めです。こっちの以上でおさらいですか？はい。なりまして、失礼いたします。おけじゃま。いいですか？レンガ工程よく焼きでマリー。
資料代いりますか？おい。じゃあ出ましょう。はい。